パネルによって合わせる理由を、伝えなきゃいけないですよね。なぜそんなことするんだって話ですよね。で、今白いのがちらほらあるんですけど、全体に白いのがあるわけじゃなくて、上の方がすごいある、中の方がなくてみたいな、バラバラな状況なので、全体的に根元はしっかり潰すんですけど、毛先に関してはあまり白いのがこうキラキラしてないところに関してはちょっと明るめにちょっと残しておいて、全体にはトーンは下がるんですけど、ところどころちょっと赤みのある色で入れていただくとイメージ的にはすごくクールな印象になるので、ブルーブラックで今日やろうとするんですけど、ブルーブラックでやると重すぎて夏だとちょっときつく見えやすいので、ちょっとフォローで少し赤みのある色で入れていくと、目がもともと明るいのでちょっと違和感で出やすいので、そこだけちょっとフォローでやっていきますっていう話をします。大事なのはフォローっていうことが大事なんです。今現状はこうなので、それすごくいいと思うんですけど、その上で僕的にこういうのもいいと思うのでちょっとやらせてもらいますねって話ですね。ただ料金と時間かからないんで、そのままの料金でやらせてもらいますって話ですよね。